はい、どうも、ご縁の小畑です。お疲れ様でした。お疲れ様です。今、インフルエンサーの3人に来てもらってますので、今から感想を聞いていきます、はい、1人ずつ。はい、では、もう大ベテランの水木さん。はい、感想どうでしたか、今日は。なんか印象に残ったこととかありました？今日もゲストの方々の話がめっちゃ面白かったです。やっぱり聞いてて。ああ、はいはい、はい、相談員、研究員の方々、ね、あ、そうです、研究員の方、はい、なんか一番印象に残った研究員がいます？もうちょっと気になるなみたいな。絵描きさんですかね、やっぱり。ボールペンの気になりますね、確かに、はい、確かに。なんか意外と安いなって思いました、その値段聞いた時に。もっと高値で売っていいのになって。あ、まあまあ、多分まだ最初なんで、多分いくらで売ってるって言ってた。これくらいで6,000円、マックス6,000円言ってますね。 2,3 万取れるよな、全然。あれでも取れる、うん、絶対取れると思う。はい、感想です。あ、はい、ありがとうございます。はい、では、はい、ゆうかちゃんですね。はい、何でしたっけこれ。ユーロ、おはユーロ、はい、なんで C なんでしたっけ。あれです、通貨のユーロマークのこの C にちょんちょんってやつです、を簡略化して、はい、おはユーロです。おはユーロと恥ずかしい。はい、どうでしたか、一番印象に残っていることとかありました。あ、今回初めて出演させていただいたんですけど、まあね、日本撮りっていうこともあって6名分いろんなお話聞いて、なんかね、自分になかった発想とか考え方とか持ってらっしゃって、ああ自分それないなとか、なんかこれもっとこうしたらいいのにみたいな、なんかちょっと自分のこの感性をちょっとだけなんかね刺激されて、いい刺激になったということね。いや、良かったですね、それは。ありがとうございます。はい、行きます。あやねさん、あやねさん、はい、今日も初登場ですね、あやねさん。そうですね、はい、テレビ自体も全く出たことがなかったので、はいはい、もうどうなることかと思いましたけど、なんか全然違うカメラで喋ったりとか。あ、はいはいはい、とまあカットされてると思いますよね。カットという技がね、カットという技があるんで、はい、もうでもやっぱりいろんな職業の方が、ね、いらっしゃって、もう本当にいろんなお話聞けて、普段、ね、モデルの友達とかインフルエンサーの友達とばっかり接したので、はいはい、はい、いろんな世界があるんだなと思って、で悩みも結構共感することもね、はいはいはい、あのお休みの、一番気になった方とか いはったんですか。そうです、最後の方ですかね、はい、デザイナー、あー、山中さん、山さんね、あの本当にね、いろんなことして忙しい中で、私自身も休みあんまり取れてないけど、休むなって言われてましたね。皆さんどう考えてらっしゃるのかなって思ったので、結構その話が印象に残ってますね。まあシビアな問題ですね。そうです。じゃあ目標をサクッと目標を、今後の目標をお願いします。あ、じゃあおすすめのアプリを。おすすめのアプリ、はい、ユーライクっていう写真のアプリなんですけど、加工アプリってやつですね。そうですね、はい、もうメイクもなしで大丈夫ですし、はいはい、別にダイエットしなくても細く加工できますし、なるほど、骨格クリっていけますね。ユーライク、皆さん、ユーライクですね、はい、皆さんダウンロードしてください。ユーライクのなんか営業みたいなやってます。じゃあ目標とおすすめのアプリを続けてサクサクっと、はい、わかりました、はい、どういう目標で、今年の目標は、はい、レギュラーの仕事を増やすが目標です。テレビの、もうテレビもそうやし、出てはるんですか。ちょっと今残念ながら出てないけど慣れてはりますね。とりあえずバイタルから。そういうことで、バイタルから違う番組もレギュラー出れるように。嬉しいな。レギュラー枠ってあるんですか、このインフルエンサーは。ちなみにまあまああるっちゃあるし、ないっちゃない。若干レギュラーよりやもんね。動くね。はい、まあレギュラーと、はい、で、まあ、まあ、一番ハキハキしてたよね。はい、ああ、まあまあそうです。いや、すごい慣れてる感じはかなりあったなって思う。そういう動き普通です。じゃあ、おすすめのアプリを。はい、おすすめのアプリはなんか最近のアプリとかじゃないんですけど、はいはい、私がもうずっとハマってやってるのがホームスケープっていうパズルゲームの。ホームスケープゲームですか。そうなんですよ。なんかひたすら。なんかこれ消してあれ消してみたいなのをクリアしていくっていうアプリなんですけど、結構このゲームアプリ課金とかさせられるじゃないですか。もうこれ得意やったらもう課金せなの無理やでみたいな。それがなくて、もうなんかボーナスがすごいんですよ。見返りがすごい。もう体力無限モードのやつすごいやってくるんですよ。
久しぶりに開いたらおかえりみたいな感じで2時間体力無限モードでは突入するんですよ。マジでおすすめ。マジでおすすめらしい。暇つぶすのにはおすすめ。ゲームアプリマジでおすすめ。もう一度何でしたっけ。ホームスケープ。ホームスケープ、はい。あ、泣いて言われちゃった。はい、ちょっと尺がなかったな。はい、目標を。目標は、はい、毎年一つミスコンに出場するのを決めてて、未だグランプリをまだ取ったことがなくて、一歩手前っていうところが多いので、はいはいはい、今年こそ準まではいかがですか。そうですね。惜しい。今年こそは、今年こそは。まあ、その地域貢献の活動とかボランティアも結構好きなので、今日一切言ってなかったですけど、はい、でそのミスコンでグランプリを取って、はい、いろんな活動幅を広げたいっていうのと、結構今年何ですかね、女性の活動をできる社会づくりっていうのすごい興味あるので、そういうのに向けてちょっとミスコンでグランプリを取ってそういう活動をしていきたいっていうのと、すごい素晴らしい、はい、ビジネスとかもちょっと興味あるので、はい、いろいろ企業とかの勉強もしたいなと思って。頑張ってください。アプリだけ何かあります？アプリはそうですね、私も、まあ、過去アプリになるんですかね、はい、使ってらっしゃる方も多いと思うんですけど、はい、フーディーっていうご飯を美味しそうに綺麗に取れるアプリがあるんですよ。フーディー派ですね。そうです、はいはいはい、フーディー派です、はい、いろんなお肉美味しく取れるものとかフルーツとかいろんなあ食べ物とかもつながるんですね。そうですね、過去自撮りだけじゃなくて、ね、じゃなくてご飯とか意外となんか風景でもよく撮れたりとかするので、そういうご飯の写真とか結構撮るの好きな方とかでしたら、はい、フーディーのアプリがおすすめです、はい、おすすめです。はい、では、最後にこう簡単でいいので、まあ、みつきちゃんもこんな感じでいいので、ここにインスタを出しますので、はい、はい、お願いします、はい、最近毎日配信めっちゃ頑張ってるんで見てください、うん、まあ、ミスコン初めてだ。モデコンっていう、そうです、ミスコンに出てます。インスタ関係あります。皆さん投票お願いします。こちらからフォローと投票、フォローと投票お願いします。はい、あ、拍手はい、お願いします。はい、イータンのユーから検索してもらったらインスタグラムもろもろ出てきます。もろもろ、はい、もろもろ、はい、まあなんかね、インスタグラムは私の仕事風景とか、あ、もう終わりですか。はい、いろいろ出てきます。はい、見てね見てねはい、ありがとうございます。はい、はい、エビフライが大好きなので、あやねアンダーバーエビフライで出てきます。エビフライ、ローマ字のエビフライ、がっつりエビフライって書くんですか、ローマ字で。はい、ローマ字でエビフライ出てくるので、また後で教えてください、まあ、なんやん。ええ、うん、何ですか。なんでエビフライで出てくるんですか。エビフライは、まあ、ストーリーズとかで食べた時とかしかアップしてないですけど、基本的に美容、ファッション、はいはい、日々のお仕事についてアップしてるんで、よかったら見てください、はい、よかったらチェックしてください。はい、では、インフルエンサーの3人でした。ありがとうございました。お疲れ様です。お疲れ様です。